5月10日1日の取引を終えました。日経平均株価は昨日に比べて120円と64銭安 29,122 円18銭でした。トピックスは 11.64 ポイント安の 2085.91 でした。両指数とも下落しました。プライム全体の 73%、 1341銘柄が上昇、全体の 23%、プライムの全体の 73% が下落ですね。1341銘柄が下落、上昇したのは全体の 23%、 436銘柄ということで、およそ4分の3の銘柄が下落しました。上昇したのは全体の2割未満となっています。指数も日経平均、トピックスともマイナスでありました。マザーズ指数は昨日に比べると 8.22 ポイント安 1% の下落でした。日経平均株価冷やしチャートです。日経平均下落は下落ですけども、ちょうどこの 29,000 円を超えたあたりでの売り買いを挟みながら値固めをしている、足場固めをしているといったチャート形状になっています。今日は120円安、下落率でいうと 0.4% の下落でした。東京市場では決算発表が竹縄ピークを迎えています。まず今日場中に決算発表を行ったのが7203トヨタ自動車であります。2024年3月期見通し、それから合わせて自社株買いも発表しています。これらを総合してマーケットはプラスと捉えたんでしょうか。結局上下でヒゲを伸ばしての攻防がありましたが、結局終値としてはプラス15円高 0.7% の上昇でした。また7011三菱重工も決算発表を行っています。これは総じて業績見通しなどなどがプラスと、かなり強い買い材料になったようです。大陽線をつけて買われまして315円高 6% の上昇でした。今日の東京市場、トヨタ自動車ですとか三菱重工といった市場のメインになるようないわゆる主力銘柄といったところ、業績関連で買われている銘柄は散見されましたが、相場全体としてはやや強い買い材料に乏しく、日経平均、トピックスともマイナス圏で引けています。以上、大引けの模様を東証アローズからお伝えしました。